こんにちは、ミッキーです。今回は浜松町竹芝エリアからおすすめカフェを5選ご紹介していきます。江戸時代を代表します浜離宮恩賜公園や芝公園、東京タワーなど日本橋エリアや上野エリア同様に日本の歴史を感じられる空間が点在する浜松町竹芝エリア。一方で新橋や銀座など東京のビジネスマンを中心に平日は特に賑わいを見せていますビジネス都市として有名なのがこのエリアの特徴です。そんなエリアだからこそ平日のモーニングや仕事の休憩時間にサクッと楽しめるような贅沢カフェがたくさんあります。ぜひ今回の動画を参考にしていただいて都内に用事がある際の朝活エリアとして素敵なひとときを過ごしていただければと思います。このチャンネルではカフェ巡りなど日常を少し豊かにする情報をお届けします。少しでも応援してくださる方はチャンネル登録をして次の動画も見逃さないでください。ちなみに今回ご紹介するお店の Google マップ位置情報は本動画の概要欄から確認することができますので、実際にお店に訪問する際の参考としてご活用ください。まずご紹介しますのは三田からパッセージコーヒーさんでございます。コーヒーの素材本来の魅力を引き出すため、コーヒー豆がコーヒーに変わるまでを実現するコーヒー店でございます。一粒の旅した道が人々の日常に続いていき、もっと身近な存在になるように、そんな願いを込めながらスペシャルティーコーヒーを提供してくれるお店です。私が以前に新宿編でご紹介していますポール・バセット出身のバリスタさんが独立して開いたお店ということもありまして、本格派のコーヒー店になっています。2022年には特に店舗展開も精力的でございまして、市ヶ谷や日本橋にも新店舗をオープンしています。こちらの店の何といっても魅力的なのは、こういった焼き菓子を含めフードメニューも豊富でございまして、さらに平日の朝7時半から10時までは限定のモーニングが楽しめるというところになっています。高コスパでいただけます朝コーヒーや朝カフェオレはもちろんのこと、ワンコインでいただけますトーストセットやベーグルセット、お得にいただけますバタートーストセットやグラノーラセットなど、どれも最強コスパでございます。ぜひ素敵な朝を始めたい一日にご活用いただきたいような、そんなお店でございます。こちらの三田はまさに慶応大学の向かいにあるようなお店になっていますので、例えば慶応大学に用事がある学生さんの方なんかでも普段使いしていただいて、値段も非常に良心的でございますので、大学の講義の前とかに活用いただくのもとてもおすすめかなと思います。こちらがこの日いただきましたモーニング C セット、つまりあんバタートーストのセットでございます。大容量かつ本格的なコーヒーをいただきつつ、こんがりと焼き上げましたトーストの上に乗っけていただいているバターとあんこのバランスを楽しめるというところもとてもおすすめですね。モーニングセット C は590円なんですけども、例えばモーニングセット A、B のトーストセットやベーグルセットに関しましては、先ほども申し上げましたけどもワンコインでいただけますので、本当にコスパが良くておすすめなお店になっています。ぜひこの辺りに用事がある方はご活用ください。続いては新橋や汐留などがあります港区の方ですね。そちらからご紹介していきます。こちらは芝公園にありますルパンコティディアンさんでございます。食べログ100名店2021にも選ばれているお店でございまして、非常に人気なお店になってますので、ぜひご活用いただきたいなと思っています。また朝早くからもやってますので、まさに朝活におすすめですし、この辺りのエリアはサラリーマンの方とか OL の方が多いかと思いますので、ぜひご活用いただきたいようなそんなお店になっています。芝公園には東京タワーもありますので、例えば東京に観光に来られた方は東京タワーを見て宿泊していただいて、その翌日の朝にはこちらのルパンコティディアンさんに利用されるというのもおすすめかなと思ってます。こちらのお店はベルギー発祥のベーカリーレストランでございまして、世界中に店舗があるということでございます。日本ではこちらの芝公園店のほか六本木と新宿にもありますので、もしそちらの方が近いという方はそちらもご検討いただきたいなと思っています。そんな感じなんですけども、ぜひですねこの芝公園の開放的な空間、そしてなんといっても芝公園店から見える東京タワーがとてもおすすめなので、そういったところを注目していただきたいなというところです。フランス語で日々の糧を意味する店名が表すのは、食べ物としてだけではなく、ここで働く全ての人にとっての生き方を表現しているということでございまして、焼きたてのパンをオーブンから取り出す時に広がる温かく香ばしい香り、その美味しさを人々が集うテーブルで分け合いたい、そんな思いを持って日々提供されているということでございます。
こういったルパンコティリアンさんのグッズとかも販売されていまして、こちらのバッグとかを買っていただいて日常使いでこのパンをテイクアウトしていただくといったそういった活用方法もあるのかなと思っています。こんな感じでですね、店内で焼き上げているようなパンの様子とかも眺めることができますので、この辺を見ながら食欲を沸かせていただければ2倍3倍楽しめるかなと思ってます。結構店内も広々としていまして、たくさん席の数もありますので、もしよかったら複数人で来ていただいて、例えばランチとかのご活用も検討いただきたいなと思っていますし、お店自体は東京プリンスホテルの敷地内にあるということでございまして、ディナーの営業もやっているようで、例えばこれから新入社員を迎えたりとかで職場の仲間と少し意気投合したいななんて時には、今の時期だからこそ朝の時間とかご活用いただいて、ちょっとおしゃれな空間の中で一息ついてから仕事に入ったりとか、あとは昼休憩長めにとっていただいて、こういった贅沢な時間を過ごしていただくというのもとてもいいかなと思っています。で、こちらはこの日にいただきましたアボカドトーストでございます。こちらモーニングのセットになっていますので、コーヒーだったりとか紅茶だったりを選んで頼むことができます。で、このオリーブオイルのかかったとても美味しいパンなんですけれども、こちらで販売されているパンは基本的にオーガニック小麦を使用したパンが中心になっていまして、食材も良質なものにこだわっているというお店でございますので、健康的な食事を楽しむことができるかなといった感じです。あとですね、こちらのモーニングセットで紅茶をいただいたんですけれども、その紅茶もですね、温めた器を持ってきてくれる配慮をしていただけたいということで、結構そういった配慮も素敵な空間になっていました。あとですね、ジャムは店内に設置されているジャムコーナーから好きなものを選んでこれますので、そういったものを自分のお好みに応じてパンにつけていただいて、自分の好きな味を試してほしいなと思ってます。続いてご紹介しますのは、三田からヤホコーヒーロースター&ワインバーさんというところでございます。こちらはオフィス街になっています三田エリア、田町とかのその辺りのエリアなんですけども、にあるお店でございますので、ビジネスマンの方々にも愛されているような空間になっているかなと思っています。店内もめちゃくちゃ広々としていますし、三田駅からもめちゃくちゃアクセスがいいので、そういったところもお勧めできるポイントになっていますし、さらにですね、慶応大学が近くにありますので、学生の方々なんかもご利用することができるのかななんて思っています。で、店内入っていただきますと、この海外風の雰囲気漂う空間の中で、めちゃくちゃじっくりとゆっくりと時間を過ごすことができますので、もちろんカフェタイムやモーニングに利用いただくのもお勧めですけれども、仕事前や仕事後に一息つきたいなんて方々にもお勧めできるかなといったところでございます。さらにですね、充電をするスペースなんかもありましたので、そういったところもお勧めできるポイントですよね。そしてこちらはボストンにあるカフェが日本へ上陸したブランドということでございまして、以前は中目黒にもあったということでございますけれども、そちらのお店は実はですね、2022年の2月に閉店してしまったそうなので、ちょっとそこは残念ですね。ただ、こちらの三田のお店では、平日は朝7時半から夜22時までやってますので、先ほど申し上げたように、いろんなシーンでご利用いただけるかなといったところでございます。こんな感じで、ヤホさんが販売されているグラノーラ7のフードメニューもありますし、あとはコーヒー豆の販売もされていまして、シングルオリジンの提供もありましたので、コーヒー好きな方でもおすすめかなと思っていますし、陶器の販売もされていますので、少しご自宅のインテリアを彩りたいという方にもおすすめできるかなと思っています。さらに言いますと、こちらのバナナやベーグルなどの朝食向きなメニューですとか、あとはキャロットケーキやプリンを中心とした焼き菓子もめちゃくちゃおすすめになっていますので、ぜひ食べていただいて気に入られた方は、ご自宅へのお土産用にも買っていただきたいというところでございます。ケーキもですね、たくさん種類がありましたし、これはもう本当に朝に伺ったからだと思うんですけども、非常に品揃えも良かったので、ぜひですね、タイミングが合えば買っていただきたいです。焦がしバターのフィナンシェやマフィンなどの焼き菓子に関しては、手軽にテイクアウトしていただくこともできますので、こういったメニューに関しましては、近くに勤務されている方々が昼休憩やおやつタイムに活用いただくという用途でもお勧めできるかなと思っています。このガラス窓も広々としていますので、光が差し込んでくる感じもとても素敵だなと思っていますし、こういったソファー席もありますので、体の負担も少なくですね、ゆったりと過ごすことができるかなと思っています。ぜひ本などを片手に充実した時間を過ごしてほしいと思っています。こちらのソファー席は複数人で利用できそうなので、ちょっとした打ち合わせなんかでも使えるかなと思ってます。ちなみにこちらのヤホさんに提供される焼き菓子に関しましては、サンドイッチなどもそうなんですけれども、キッチンで焼き上げてそのまま提供していただけているということでございますので、めちゃくちゃ新鮮な形で提供していただけるところもお勧めできるポイントになっているかなといったところでございます。こちら、これにいただきましたブレックファストサンドウィッチとヤホラテでございます。後で移しますけども、この日は他にベーグルもいただいたんですけれども、ベーグルに関しましては、バターとクリームチーズ、シナモンハニーから味が選べるということでございますので、その日の気分に応じて頼んでいただきたいなと思っています。
朝からですね、この野菜も一緒に味わえるようなヘルシーかつ絶品なメニューで味わえますので、この辺りのおすすめの方なんかはめちゃくちゃ贅沢できる空間になっているかなといったところでございます。でさらにですね、右手で映していますヤホラテですけれども、こちらは特製のシロップが効いていて、ハニーラテのような味になっていますので、もしですね、タリーズコーヒーのハニーラテが好きな方なんかは、このラテアートも相まってですね、さらに美味しい一杯を味わえるかなと思っています。でこちらが先ほど申し上げたベーグル with クリームチーズでございますね。焼きたてのベーグルにチーズを添えていただくことができますので、また独特な食感で美味しいメニューになっていました。続いてご紹介しますのは、田町からアンドコーヒーメゾンカイザーさんというところでございます。メゾンカイザーと言いますと、おそらく皆さんもご存知かもしれないんですけれども、ブーランジェリー文化を日本に広めてきたお店としてとても有名でございます。そんなブーランジェリーとして有名なメゾンカイザーさんが食のトータルプロデュースブランドとしてオープンしたカフェがこちらアンドコーヒーさんでございます。先ほどから申し上げています通り、パンを中心に展開してきたメゾンカイザーさんが次のステージとしてペアリングを提案していきたいと考えまして、ドリンクも季節ごとに異なるメニューをご提案してくれます。店名の&というところには、コーヒーと合うパンをの&ですとか、逆にパンにマッチするコーヒーをという新しい組み合わせを模索する意気込みが込められています。特に徹底して追求しますのは、焼きたてのクロワッサンとこだわりコーヒーのマリアージュ。この日も実際にそのマリアージュを体感してみたんですけれども、ぜひ皆さんもこの焼きたてのクロワッサンと一緒にそのドリンクの組み合わせ体験してほしいなと思います。先ほどお店の客席の様子もご紹介したんですけれども、電源も完備していますので、例えば作業向けに利用するのもとてもおすすめですし、この田町というエリアが冒頭でも申し上げました通り、ビジネスマンの方々がたくさん行き交うような街になっていますので、昼休憩とかにもとても忙しい場合でも美味しいご飯が食べたいというケースにはとてもうってつけなカフェになっているかなと思います。私もこの日はちょうど平日の有給休暇使った時に訪れてるんですけども、カフェの映像を撮らせていただくために空いてる時間を狙ってはきたんですけども、どんどん人が入ってきてしまってですね、特に昼時はとても人気な様子なんかが感じることができたかなと思っています。そしてこちらはこの日に頼みましたクロワッサンと、あとはシーズナルドリップでございます。先ほど申し上げました通り、シーズナルドリップということもありまして、コーヒーはその季節ごとのメニューを楽しめますので、ぜひ注目していただきたいですし、430円という値段でこれだけ大きなサイズいただくことができますので、特にサラリーマンの方々なんかがコーヒーを注文していただいてテイクアウトするという用途でもとてもお勧めできるかなと思います。あとはこのこんがりと焼き上げたクロワッサンですね。ぜひ試していただきつつ、皆さんご自身がお気に入りのペアリングを模索していただければと思います。そして最後にご紹介しますのは、浜松町からブルーボトルコーヒー竹芝カフェでございます。こちら2020年9月にニューオープンしたと書いてるんですけども、実は2020年9月にはこちらが入っています東京ポートシティ竹芝という施設がオープンしまして、そのビルの中に含まれているカフェでございます。この東京ポートシティ竹芝というビルはですね、ソフトバンクの新本社ということもありまして、ビルの中でもソフトバンクの 5G が体験できたりとか、お掃除ロボットなんかがあったり、あとはペッパーくんもいたりというところで、そのソフトバンクが提案するような近未来の様子なんかも合わせて楽しむことができるような空間になっています。こちらのブルーボトルコーヒーの店舗設計は、アトリエ系建築設計事務所であります有限会社スキーマ建築計画がデザインしている空間になっていまして、おしゃれかつ洗練された雰囲気になっています。お店の中は天井が高く開放的なカフェでございまして、海と船から白い帆がたなびくヨットの看板をイメージし、実際にヨットの看板に用いられています技巧を使用して作られたシェアテーブルなんかも特徴的でございますので、ぜひ体験していただきたいです。こちらこの日いただきましたホリデーカルダモンラテというものとダブルチョコレートチップクッキーのペアリングセットになっています。こちらセットでお得にいただくことができました。で、さらにこの竹芝カフェについての最も注目すべき点は、竹芝カフェ限定で先行販売されましたグラノーラスティックでございまして、こちらはブルーボトルカフェで人気の自家製グラノーラをスティック状にしたもので、ハニー&シーソルト、フルーツ&ナッツの2種類が楽しめますので、ぜひ訪れた場合にはそちらも購入していただくというところもおすすめかなと思っています。以上、今回は浜松町竹芝エリアからおすすめカフェを5選ご紹介させていただきました。特に今回はどのカフェに関しましても朝活におすすめでございますので、例えば9時始業開始の方なんかでも7時半とか8時とかにちょっと早く都内に来ていただいて、美味しいご飯を食べていただいて、
リフレッシュした上で仕事を始めていただくというのもとてもおすすめかなと思います。さらにですね、おすすめするかどうかは別として、今回ご紹介したお店結構電源系も充実していましたので、こちらで仕事を始めていただくというのも、最近のノマドワークが流行っている仕事事情なんかにもマッチするのかなと思っています。私自身もこの浜松町エリア、竹芝エリアなんかで、仕事に用事があることもありますので、そういった時には、そのアポイントメントの前とか、飲み会の前とかに、このカフェを活用して、またいい時間を過ごしたいなと思いました。以上、ミッキーでした。ありがとうございました。